去年の失敗を繰り返した僕は君の何になれるだろう。答えは誰にも知らない。誰かの一番になれないことは分かっていた。自分の一番は誰だって自分だもんね。君の言葉がだんだん小さくなるのは僕がわがままだからだろうがダメだ。これじゃ成長できないまま大きくなった子供になる。あざだらけの僕の背中すさんだ人生で僕は絶えず息をした。君のようにさちゃんと生きてきたのなら僕は音を愛せただろうか。そして僕は成長しないまま